マッチって大事ですからね。そうですね。今日の早尾はキレキレでございますので、キレキレですね、今日の早尾はキレキレ、はいはい、僕は切られました。さあどうなるか。今日の早尾はキレキレだよ。あ、大さんお願いします。あ、どうぞ。さあパームパー、まずは早尾が画面端に押し込むか。モデル投げが早い。まあでもね、実はモデルチュンリーはですね、はい、サノヒューゴとかなりやってるんで。ああ、なるほど。キャラ隊としてはヒューゴ経験ありですが、あ、モデルマニアックスだいぶ最近ちょこちょこ来てくれてるので、ちょっとずつ戻ってくれるやと思うけど、これあんのか。こっから玉戦大パン、チュンリーのゲージは2マックス。画面端をキープし続けて、しかし早尾が硬い。硬いね。余計なダメージ全く食らえません。そう、最後寄り切っていきたいところにはリープと。状況判断も素晴らしい。さあラウンド2。あの不意のバックステが怖いね。さあ開幕前ラッシュは勝負ですからね。さすがにヒューゴだとこれでも3割と。さあチュンリーはワンチャン3本みたいな状況を作らなきゃいけません。卓列が当たる。でもいい動きしてますね。してますね。ラウンドで。さあ小判で止めて、クール投げ、いいですね。これはかなり盛り返した。 1.3 でファイナルラウンドはだいぶチュンリー楽になれると思います。いやでもヒューゴの前飛びが怖い。サイティングボディはブロって飛びが通る。エルボー、マジか。見逃さない。キレキレだね。マジかよ。膝で割るけど、まあ、まあでもまあ2本ありますからね。あ余計なことさせませんね。すごいね早尾今日。このモードになってしまうと止められないですね本当に。あのバックジャンプ台形に